はい、牛石古墳からね、ちょっと西原公園回ってみましょうかね。せっかく来ましたから。西原公園の池があるんだけどね、どこあるんだろうね。池池。池が見当たらんだけど。これはこれグラウンド。広いグラウンドはあるんですが、池が見当たらないね。どこだろう、池。池池。こうか。これ。こうか。こっちか。越えてみるか。はい、池方面。こんな感じやな。まあ、左行ってみようか、これを。こっち左行ったね、今。はい。左。池が見当たらんね。これは池。全然見当たらない。池、下を下ったとこが。下らなあかんのかね、これは。これか。で、早いんでね、更新なんか受けたことあるけど。ずーっとすごい人だったね、更新受けた時もね。はい、息が見えてきました。この辺は古墳ないんだろうかね、これいっぱいね。墳丘の跡みたいなの知らないんだけど。あれ、あれ穴掘ってあるんだぞ、これ。なんだあれ。あの向こうもほら。あの辺もね、穴掘ってあるんだけどね。ちょっと後で見てみようか。ちょっと池を先にね、見ましょう。ほんまに騒げてはるわ、すごい。おお。大きいよ、この子は。こんなが釣れるんですか。こんな大きいのが。いや、こんな釣ればええよ。これに釣られたら、彼氏も持たん。いやー、大きいわ、これ。離れへんがね、そこにくっついてから。離れへんね。すごいすごい。あ、そうか。ギョーグル、ギョーグルしたね。あ、ギョーグルで？うん。まだやってた。この、そこで？この天体。そこ？一番下？そこ、十字。ずーっとくるくる回ってやりますよ、この子。これ。餌変えたもん来たわ、言ってた。あ、そう。一周回ってみましょう。上がられへんのかね。あらあら、こっち行かなきゃんかね。ほな一回出なあかんのかね。行かれへんな。あ、やっぱこれか。これやね。広いわ。200m 以上あるこれ。はい。ほら大きい。はい。じゃあ行ってみましょう。あ、もう一人のお父さん帰ったか。あ、おるね。うん、おるおる、まだ。あ、ごめんなさい。ありがとうございます。こや。ここからズームしてみるか。どこだ、ここや。どこだ、どこだ、ここか。ここやな。はい、お姉さん、釣ってや。ズームできたよ。はい、釣ってくださいよ。ズームできてるよ。か。釣るね、なかなか。はい。ほら、100m ぐらいあるんだけどね。100m ぐらい先に釣ってはんねんけどね。あとは、鳩さんもおりましたけど、これはドバトジアスかね。
はい。覚えてるの？あ、覚えてるね。あ、とんでもない。これやっぱり200メートルありますよね、向こうまでね。200メートル、幅が広いところで100メートルあるかな。結構広くございますわ。釣れましたか？わかんない。全然出てる。あの向こうから望遠で撮ってたんですけどね。これを？はい。あの綺麗にあの上げられるところまで撮れますけど、うん、で、いっぺんに上げられ見たんやけど。ね、さっき見た花どこやったかね。ここやな。お花が入ってる。この花関係ないんかね、これ。石が見当たらんね。いや、それでもね、気になるんだけど、これ石じゃないかね。これもね、この辺ね、こう雰囲気落ちる感じがしないないやけどね。もうね、ここにはものすごい古墳が作られたらしいからね、可能性がゼロチョコないね。可能性あるね。聞いてございましたか。ちょっとね、誰だかわからんけど、佐藤さんって書いてあるかや。ここや、池が2個あんの。赤坂台、2台、なんていうの？二葉台線っていうの？わからんけど、現在地。ここはね、木が上でいっぱいやからね、涼しい。涼しいんですよ、ここ。ほら、気持ちいいやろ。こんなんでさ、気持ちいい。梅雨前の晴れでございます。ああ、気持ちいい。またカラスが飛んでますね。これ道なんだ、ここも。ああ、広いわ。ここ、池を回ろう。嫌うでますね。やっぱり嫌やね。まあ、大阪やから、まだ、蛇さん少ないか。300メートル、400メートルあるか、ここまで。ほんで、幅がどれぐらいあるか、幅が200メートル、奥行きが300メートルあるかな。もう広いですよ、これ。なんか入ってないの？どっから見ても古墳でございます。南側空いてないから。いや、空いてないね。これは古墳ですよね、どう見ても。おお、またカラスか。これは墳丘やけどね、どうなんですか、これ、この墳丘は。
入れないか。入れないね。はい、糞臭ですけどね。おお、ここが一番ね、足やわ。ね、風球は5、60メーターのね。何にもないかね、これ。看板はない。看板ありませんか。看板ないの、これ。どういうことだろうね、これ。糞臭やけどね。これは公園もとして。ね、ええ形してんだけどね。一緒やな、あっちも木がないな。好きだ。広っ。ものすごい広いやん、これ。これ。観客席もあって、サッカーできますね、これ。100メートルないか。7、80メートルとこか。で、これが一番端やから。100メーターとこの騒ぎじゃないね。ここからね、ずーっと左に降ってくるとね、ここはこんなんじゃないです。200メーターぐらいあるんですわ。はい、ありがとうございました。西原公園でございました。広っ。